もうずっと待ってたんだよ。もうやめてくっていうリスナーがめっちゃいるからさ、もうさ、本当に辛くてさ、ちょっとマジ、いや、運営さんが悪くないのは分かってたんだよ。それは石配れない企業的な考えはあると思うんだ。でもね、めっちゃリスナーが辞めてくって言うからね、頼むから待ってくれって言って一人一人 DM 返したら、やっとだよ。それでいいんだよ、マジで。パズドラ夏祭りイベント第6弾アンケート。夏祭りはまだ終わってないで、ね、ちょっと涙出てきたんだけど、やべえ。本当に。ね、第5弾イベント中ね、ログインしても当選されなかった方に全員にチャンス。これめっちゃ良くない？だから1000個もらった人はもう満足じゃん。だって。うん。実際見たんだよ、1000個もらってる人。で、もらえなかった人に対して1位になったアイテムが後日プレゼントされます。絶対これ魔法石50個でいいと思うよ。もう10個100個とかしたらまたあれだし、大魔女確定は結構神なんだけど、ちゃうんよ。大魔女も確かにいいんだけど、実際ゼラ以外そんないらないから。ちょっといい、やめよう。絶対。実際に魔法石50個がいいと思うけどね。ということで今回アンケートが来まして、全員に魔法石50個、全員に大魔女確定ガチャ、1回全員に魔法石10個から100個どれかがプレゼントと。それでいいんだよ、別にね。100個配るとかもうちょっとごめん、俺らも調子乗りすぎたよ。もう50個でいい、全然いい。だって50個くれるだけでガチャ引けるから。で、多分これ夏祭りイベントってことは、多分まあ、もう8月30、ワンチャン明後日に来る可能性もあると思うし、1日と18時間だよね。あ、だったらあれかな、月曜日かな、9月2日とかかもしれないけどね。まあ多分近々来るとは思うので。もうこれしてくれたのは神じゃね。はい、まあ、ということで、今回の動画はね、まず、パズドラ夏祭りイベント第6弾のアンケートが来ていて、多分魔法石50個配布になると思います。っていうね、ことと、もう一つ、1億円団長来ますよ。これちょうど動画にしたかったけど、ネタなかったからさ、次に話しとくわ。なんかクエスト団長来ますよっていう。もうで、魔法石50個のことしか今頭にないから、別になんかそこまで、あれしたいわけじゃないんだけど、てか今本当はもうね、エンコード終わってあげたい動画もあったんだけど、先にこれあげるわ。なんかクエストランドにいっぱい来ますよと。チャンニー何が来るの？リントブレムとヘキサゼマンね。オッケーオッケー。ゴッドラッシュ？なんか変なの入ってるね。すごい。まあなんかいろいろもらえますよって感じで。で、地味にね、確かに、そう、進化素材結構もらえるんだよね。俺、進化素材普通に欲しかったから。結構嬉しいけどね。プチネイルとかも結構もらえるんじゃん。ありがとう。初級でそう、めっちゃもらえるんだよね。って感じです。はい。まあ、ということで今回は魔法石の配布がね、決定したということになっております。皆さんぜひね、ツイッターやってらっしゃる方はアンケート参加しに来てください。ということで、よろしければチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。